そうですね。寒くなってきなんか始めた。た。はい、さっきいいよ。ちょっと待って。あれ外れた。外れちゃった。お、起きたばい。あったかい。これ何の木なんですか？あ、杉。あ、杉なんだ。うん。こんな曲がるんですね。杉。ゴルフ場の、ちょっとボランティアによってゴルフ場の木ば切らしたときに、それは3メートルぐらいのとこかな。あおったけんが、ほら、朝礼読まれますって言って、で、車に乗って持って帰って、これぐらいの長さに全部あー、切ったんですね。そしてバンバンって切って、これあ、だけ杉っぽくないですもんね。もう聞いてもうたらもう気にはあれちょっともうね、星が欲しいけんね。はい。うん。久しぶり。あ、また取れた？なんで？今日やっと取れるの？あったかい。いいね。あったかい。火を見てる感じが。はい。いいっすよ。ふう。
お紐だらけなの。紐だらけですよ。最初は燃えつくもんね、それはね。はい。ほっとくかな。あ、そうだ。今日辻井さんにプレゼントがあったの。これはうちにあるあれだ。ほら見てたでしょ。ほらほらほら。お、いい色じゃん。あれ日が起きた頃にこれはぶち込んでください。そう早かったかな、もうちょい暗い方がよかったよね。うん。あったけ。すごい青くなってる。ファイヤー。ファイヤー。ファイヤーになりすぎたな。夜寒いかな、どうなのかな。はあ。いいね。いいの。いいね。はい。真横に置きたい感じですよね、テーブルを。で、焚き火台を前に持ってきたい感じ。あーってなるんですよ。クルスですね。丸
赤俺のランタン。あやばいやばい。あ、ああ、ああ。真横にしたけどそう弾があるかな。いまいちだね。おってならん。横の動きに弱い。え、もう足立てんで、そのまま横にペタってして今はなかなかな。ふにゃふにゃした、ふにゃふにゃ。しっかり。はい。しっかりして。あ、いや、もっと広げな、足場広げた方がいいですね。そっち、うん。やっぱ。はい。しっかり。しっかり。斜めだもん。ダメ。あ、いや、ロックがかかってないですよ。そこ、うん。そこの左手のとこのロックがガチャって今かかってないです。そこの足のところがかかってないですよ。うん、反対側から見て、ロックがかかってない。焼酎が効いてきてるな。これめんどくさいのがいいね。そうなんですよ。もう全部いいんですよ。もう、ああ、もううまくいかんがいいんですよ。もうええってもうめんどくさいなって。家ではもうガスコンロひねりゃ火がつくんですよ。テーブルの上にはご飯があるんですよ。もうこれポケットのどこに俺入れたかなーってさっきの懐中電灯。ももうわからんもん。うそれ酔っ払い、それは違うから。あ、違う。もう、できた。よし。うんもう絶対倒れっけんそれも斜め4日みたいな斜めだもん。うん。よしよし。よしよし。ここでいい焚き火を作っていくのが楽しみだね。これもまたいいもんね。すぐならんっていうとこまでいかん。めんどくせえわ。そうなんですかね。これですかね。はい。え？ダメ。ごとくはないの？あ、なめっとんね。うん。なんで？なんか横舐めときなんでかなとなぜ？やばい。なんで？うん。家が出てきた。うん。なんだろうね、この色の違いは。